ちは、わちゃぴです。天才たちのワンフレーズシリーズ、今回はリチャード T のフレーズを紹介します。ではまず今回のフレーズを聞いてみてください。これはリチャード T とスティーブ・ガットという名手二人による Take the A Train という曲でのフレーズです。今回はこの中から6小節目のフレーズを紹介しましょう。テーマでの左手のフレーズも有名で、音楽よもやま話驚異の左手でも紹介していますので、ぜひご覧ください。概要欄にリンクを貼っておきます。ではフレーズを細かく見ていきましょう。このようなフレーズです。この曲はキー C ですが、その中のドミナントである G7 でのフレーズです。しかし3度の C の音は一度も出てきませんし、いろんなテンションが使われているので、1小節を1つのコードで表すのはちょっと無理があります。しかし左手はソを弾いていますので、今回は便宜上 G7 とします。8分音符でコードがどんどん変わっていくようなフレーズになっています。トップの音だけ取り出すとこのようになります。 C のブルースっぽいフレーズになっています。今回のフレーズはまずこのトップの音のメロディーを考えた方が簡単でしょう。その時 G7 で考えるのではなく、トニックである C のブルースフレーズと考える方が見つけやすいと思います。 C メジャーペンタトニックと C マイナーペンタトニックを合わせたような音遣いになっています。これはブルースなどでよく使われます。ブルージーな曲ではコードと関係なく、そのキーのブルースフレーズが使われることがよくありますが、今回のフレーズもそのような解釈でいいと思います。しかしそう言ってしまうと説明にならないので、一応 G7 でのフレーズということでも説明していきましょう。さて、今回のフレーズはこの一つ一つの音をすべてトライアドのコードにしたものです。一つ一つにコードネームをつけるなら、このようになります。E フラット、Dm、Cm、F の4つが展開されながら使われていることがわかります。では、このコード一つ一つの構成音が G7 に対してどのような音になっているのか見てみましょう。ルートの他に、シャープナインス、フラットサーティンスなどのオルタードテンションと、ナチュラルテンションであるナインス、そして4度、5度、セブンスが使われています。これらの音を順番に並べるとこのようになります。これは G A オリアンです。G A オリアンは G マイナーに使うモードです。しかしここで G マイナーを使うというのは不自然ですし、マイナーのフレーズには聞こえないと思います。たまたま使っている音が G A オリアンになったというだけで、あくまでも G7 と解釈する方が良いでしょう。G7 に使うスケールであるミクソリディアンとオルタードスケールがミックスして使われていると解釈するのが自然だと思います。ただ、このフレーズを応用するときには G7 のとき GA オリアン上のトライアドを弾くと覚えておくのも簡単でいいかもしれません。このフレーズはリチャード・ティーンの手癖のようで、この曲の中で何度か使われています。このように使われていたりもします。このフレーズも G7 で使われている音は最初に紹介したものと同じです。他のキーでも使えないと意味がないので、次は C7 で考えてみます。C7 ということは、トニックは F です。まず F メジャーペンタトニックと F マイナーペンタトニックからできているトップノートのフレーズを思い浮かべます。それほどややこしいフレーズではないので、丸覚えしてしまいましょう。ヒントとしては、そのキーのトニックのフラット3度から入ると思っておくのがいいと思います。C7 のフレーズを考える場合は、トニックの F のフラット3度であるラのフラットから入ります。
そしてそれぞれの音をトライアドのコードでハーモナイズしていきます。ここでも考え方は2つあります。トニックの F から考えるか、ここでのコード C7 から考えるかです。トップノートのフレーズを考えるときに F のペンタトニックを使ったので、ここでも F で考えてみましょう。トニックが F ということは、キー F ということなので、ダイアトニックコードの度数で考えると、このようになります。最初のフラット3に1マイナーだけ覚えれば、あとは4フラット3の繰り返しなので、それほど難しくはないと思います。では応用例を見てみましょう。音は今回のフレーズそのままですが、リズムを少し変えてみました。リズムを変えるだけでもかなりのバリエーションが得られるので、いろいろ試してみてください。こちらは4ビートにしてみました。今回のフレーズで使われていたトライアドを分解しています。これは2音と1音に分解しましたが、1音ずつのアルペジオにしてもいいと思います。というわけで今回はリチャード T のワンフレーズを紹介しました。難しく説明してきましたが、最後にすごく簡単に言ってしまうと、コードに関係なくそのキーのブルースフレーズを弾き、それをコードにするということです。今回のフレーズで言うと、キー C でコードは G7 です。しかし G7 ということは考えずに、ただ C のブルースフレーズを弾きます。そしてその1音1音を C メジャーペンタトニックと C マイナーペンタトニックに含まれる音で作ったコードでハーモナイズします。もちろん G7 から考えても構いません。その時は G ミクソリディアンと G オルタードスケールをミックスしたものから考えることになります。考え方はいろいろあるので、自分の一番わかりやすい方法を見つけるのがいいと思います。今回のフレーズは、ブルージーな曲にはすごく合いますので、ぜひ試してみてください。